まずやれることをしっかり一生懸命やるだけ。チャンスがどっかで勝ち続ければある。東北マークスは NTT グループの実業団チームが前身のクラブチーム。皆それぞれ職場で働きながらチーム力を育んでいます。その中にひときわ若い選手が。ただの和樹内野手は大学の野球部を退部しマークスに入った現役の大学生です。周りの環境というか、そこにちょっとギャップを感じて、自分で辞めるって言って、そこから少し経ってこのチームに来たっていう。かつて秋田県の高校で県大会優勝も果たした実力。しかしその後、大学で野球を続けることに難しさを感じたといいます。そんな彼を東北マークスに誘い出したのが、父親で監督の只野龍馬さんでした。単純に好きだからやってる。息子も野球がずっと好きだった、その中でいろいろあって学生野球からはちょっと離れるっていう話だったので、でまだ好きで心にその火があるんであれば、まず球を追っかけるよ一緒に行って。難しい話じゃないです。好きだからただ本当にやってる。そう、クラブチームの選手は皆年齢や実力に関係なく、自らの意思でグラウンドに足を運んでいます。警察官など多忙な日々を送る選手も多くいますが、野球への情熱こそが原動力。父に導かれてその原点に戻った只野選手。伸び伸びとプレーできるクラブチームの方針に感銘を受け、新たな野球人生を踏み出したのです。一回りも離れているような大人の人がこんなに野球を楽しんでる、一生懸命やってるっていう姿にまず衝撃を受けたのがずっとあったので、皆さんを参考にというか、生き生きとしてやりたいなと思います。そして先月、東北マークスは年に一度の大舞台、全日本クラブ選手権に挑みました。結果は初戦敗退を喫したものの、スタメン出場の只野選手、2安打2打点の活躍で早くもチームの柱となりました。本当に全国のレベルを肌に染みて感じたので、強くなって戻っていきたいなと思いました。自分がこのチームの中心になって顔になるっていう、全国大会ではもちろん優勝して日本選手権出る、あとは企業チームにも勝てるチームを作るっていうのが、そうですね、目標ですね。